どうも皆さんこんにちは、こんばんは、パパテラです。というわけで今回なんですけども、8月の31日17時以降、そして9月の7日17時までのクイックアップデートのリーク情報が出てきました。で、なんと今週はめちゃくちゃ稼げるということで、じゃあ何が稼げるのか。まずメインとなるのはナイトクラブです。ナイトクラブってどんなお金稼ぎあるのかというと、基本自動お金稼ぎなんですけども、それがめちゃくちゃブーストかかって報酬アップになるよということで、めちゃくちゃいい内容になってます。普段の報酬でさえめちゃくちゃいいんですけれども、それがさらにブーストかかってすごいことになるということで、ナイトクラブ、これ自体の割引はおそらく来ないと思うんですが、ナイトクラブはぜひ持ってた方がいいです。おさとかの次に持っててもいいんじゃないかっていうぐらい、かなり優秀な施設となっています。なので初心者さん、まあできたらね、100万ぐらいとか110万ぐらいでこのロスサントス空港を買えます。そしてカスタムはほとんど最初はつけなくてよくて、できたらストレージで1,2,3,4,5 と上の部分ですね、保管スペースを拡張することによって、まあ、ビジネスをさらに幅広く稼ぐことができるっていう内容になってます。で、リークされている内容なんですけれども、もともとナイトクラブってめちゃくちゃ稼ぎが良くて、どういう内容なのかというと、ナイトクラブの人気度っていうものがあります。これメモリで5つあるんですけど、右下ですね、これがマックスの状態だと、なんと48分ごとに5万ドルのお金がこの金庫の中に入ります。この金庫は最大25万ドルまで貯めることができ、さらにこれがなんと報酬3倍になって、48分ごとに15万ドル入るらしいです。これリーク通りだったとしたら、めちゃくちゃぶっ壊れの稼ぎ良くなりますね。まあだいたい1時間半とかで50万ぐらい入ってくるような計算になりますので、人気度を常にね高く保っておき、この前でぐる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 こうやってね視点移動をさせて放置っていうんでも稼げるかもしれません。まあこの時は必ず組織とか抜けた状態にしてください。で、さらにですね、それ以外のところもものすごいことになっている。ナイトクラブっていうのはもう人気度だけで稼ぐこともね可能なんですけれども、いろんなビジネス、 CEO とか MC とかそういったビジネスをすでに持ってるよっていう人は、さらに2倍で稼げる、その自動で稼げるビジネスっていうのが存在します。現在右下193万1500となってますけれども、これアップデート来る前の金額になってますので、これがなんと2倍になると言われています。ということはですね、386万ぐらい稼げちゃうよと。24時間から30時間放置しただけで最大386万ドルぐらい稼げちゃうよという超ぶっ壊れな状態でいきます。まあもちろんね、カヨプリコ強盗とかねやりながらでいいと思うんですけど、全くね強盗なんかやらなくても、ずっと人気度を高く保っておけばまあ稼げるし、でさらにビジネスも自動で稼げるということで、この2大報酬アップがものすごいことになっています。なのでナイトクラブはもう絶対買った方がいいです。コサトカの次ぐらいにめちゃくちゃ重要なので、持ってて損はありません。 DJ の再契約は地下の1階とかの PC で、このように再契約すればムービーが流れません。また売却をするとき、ここマックスになっていて、今現在はいじることできませんが、倉庫の管理としてこのスタッフ定期的に入れ替えてやってください。そうすることで、ずっと同じ人だとたまにね、全然進まなかったりします。入れ替えてやると一気にね、早くなったりしますので、そういった感じで今週はもうナイトクラブ、もう完全にこれがすごいことになってますね。さらにナイトクラブ内のミッションですね。この、ナイトクラブ内に VIP が出たりとか、またはね迷惑客がこうやって出たりとかしますけど、トラブルメーカー、まあ、これが報酬2倍になるよということで、まあ普段は1万ドルとかのが、2万ドルぐらいになるっていうことですね。で、現在ではトラブルメーカーは連続で無限に出現することはありません。まあそれ以外にもいろいろなねいいものが今週割引来ています。とにかく今週は絶対にナイトクラブを持っていて、放置でお金稼ぎをしながらやりたいことをやる、常に人気度を高い状態に保っておき、組織を抜けた状態で、で放置、フレンドさんと遊びたい時は強盗やったりとか、普通にねダラダラ遊んでもいいと思います。
そしてなんとですね、テラバイトも今週割引が来るということで、テラバイトっていうのは持ってると何がいいかというと、ナイトクラブを持っていないとテラバイト買えませんが、テラバイトがあるとこれオプレッサーマーク2をカスタムできるようになります。オプレッサーマーク2はこのテラバイトがないと、カスタムできませんので絶対必要になってきますね。それ以外にもいろいろ割引、来ていますが、リークは、このように右側貼っておきますので参考にしてください。またアリーナの、ジョブですね、これもね継続でまだ報酬2倍で稼げるよということで、アリーナはねこれ今これ現在報酬4倍になってるんですよ。これ GTA プラス加入のアカウントだからですね。通常のプレイヤーさんは報酬2倍になっています。なのでアリーナの解除ミッション、要は売られていない、車両などはぜひ、解除、この期間を逃さないようにしてください。またこのように純正ホイールがなんといろんな色に光る珍しいテザラクトという車両も今週割引が来るようです。またはね、カジノの景品とか、LS カーミーティング会場の景品もどんなものが来るのか楽しみですね。というわけでまずはナイトクラブがめちゃくちゃ稼げるよっていうのだけ覚えておき、ナイトクラブすでに持ってるよっていう人はもう在庫貯めといた方がいいですね。パパテラもね、もうアップデート来る前にですね、このナイトクラブ放置しておき在庫193万まで貯めといて、アップデート後報酬が2倍になったのを確認してから売却して一気にね386万ぐらいね稼げる予定になってますので、思いっきり稼いじゃおうかなと思います。またそれができなくても全然この人気度だけでねずっと稼げますから、まあ1時間半で50万って言ったら相当すごいことになりますよね。まあ常にね、ずっと人気度を保つためには、DJ 再契約とかね、見てあげなくちゃいけないんですけども、まあタイマーとかかけて2時間半に1回ね、放置っていう感じで、まあ2時間半より2時間ぐらいのがいいかもしれないですね。2時間に1回、人気度を保つ、そして回収するっていうような方法を取るといいんじゃないかなと思います。まあコントローラーのスティックにねダメージを与えたくない人はこっちの方で、防犯カメラ、セキュリティのシステムをね、つけている人はこっちで防犯カメラ放置することも可能です。というわけで今週のアップデート、ものすごいものが来る8月31日17時以降です。ぜひ楽しみにしておいてください。最後までご視聴ありがとうございます。チャンネル登録と高評価ボタンよろしくお願いします。